本を読むのってね、やっぱりいいですよ。読書。多性性っていうらしいんですけど、読むことでそういうのが得られるらしくて、誰かと議論になってても絶対こうだってなってたようなタイプでも、読書することによって、俺はこう思うけど、こうかもしれんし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 、の中に対話してる相手の意見があったりする。そうだよね、これもあるよね、だけどこうこうこうでっていう風なものの考え方が、立体的にできてくるから、いろんなことを考えるときに楽になるというか、相手の言うことにいちいち反発せずに済むというか、その中でもどうしても自分の感情が伴った思考を譲れない局面はいくらでもあるんですけど、ちゃんと建設的な会話ができたり、相手の立場になってものを考えられるっていうのがあんのかな。共感力、あと新しい価値観の発見みたいなものが読書で得られるんで、おすすめなんですけどね。